今日はセッティングのベーシックなことですけれども、よく CD プレイヤーやアンプをセッティングするということに注意しなくちゃいけないんですが、まあインシュレーターを使ったり、まあ、手頃だからという方法は、とかく、やりがちなんですけれども、これも実は順番がありまして、インシュレーターで音が、改善されたとしましても、その以前にですね、もっとベーシックな土台をしっかりさせることが先決問題なんですね。ですから僕は私の、ミックの新常識の本に、セッティングの方法ということで書いてますけども、オーディオのセッティングに、機器のセッティングについては、まずオーディオボードで字を固めてしっかりさせなさいということを、言っています。インシュレーターを使ってみるのはその次ですね。まあ音は変わってもやっぱり今一つ土台がしっかりしていない問題はやっぱり残るということですね。そこでおすすめなのがですね、これオントモビレッジから、発売されているオーディオボードなんですけども、これはブナ材ですね。ブナ材の修正、積層材ですね。積層材を使って、厚さは37mm もあります。大変重量もあってですね、しっかりした台です。まあ今日はこれちょっとテストしてみたんですけれども、こんな分厚いから重厚な音なのかなと思ったら、意外やもっと SL を高めたり解像度を高めたり、音の立ち上がりを改善したり、非常にニュートラルで、いろんな要素を改善させて透明感の高い音を聞かせてくれるということが分かりまして、これは使った方がいいと思いますね。こういう分厚い材料で価格は16,000円ですから、なかなかこういう同等のものは手に入らないんじゃないかと思います。非常に泣きも少ないですし、それから使いやすいサイズがありますよね。このサイズはね、ちょうどコンポがこういうふうに乗るぐらいの大サイズぐらいなんですね。フルサイズのコンポがこんなように、乗るように作られていまして、使い勝手がよろしいということですね。ですからラックがありましたら、まあ、全部に使うということは大変かもしれませんけれども、重要な部分はですね、一番天板の部分だけでもこういうボードを使って強化してくれることは非常にメリットがあります。それからもう一つ特徴はですね、このボードにはこういう、網目模様のシートが付属してるんですね。これは昔僕が実験して、この材料はとてもいいものだということを気がついたんですけども、ボードはね、直に置いても接触面がガラスのように密着しませんので、必ずそこで接触歪みっていうものが発生して、ある種ボードの癖が出てきちゃったり、いまいち効果的でなかったりということは、まあ、非常に多いんですよ。ですからこれはボードと、接地面との間に一回これ引いて、そして使うととても効果的です。歪み感が少なくて、より SL の高い性能で音質を改善させてくれるという、そういう特徴があります。でここまで揃えて売ってるオーディオボードっていうのはなかなかないですよね。ぜひ参考にしてトライしてみてください。以上です。